さ
チャン
るがイエローCSPark ALL STARS のベンチからさあ、勝利が触れてない2回下手です。ディフェンスはボールフリースローで荒川隼人、さあ、ツーショットをこう連続したって折り上げからよ日本でワンショットさあ、ここからまだ現在14対28だ。イエローはKYONOSUKEだけ
リバウンドボールを上げろボクシングから残りは21秒